テント設終わってね、水汲みが終わったんで、とりあえず1本目。もう今日はね、飲む食べに来たと言ってもちょっと過言ではないので、とりあえずいただきます。乾杯。笑っちゃうね、これは。自然と笑っちゃうぐらい美味しいですね。特に僕のような人間にとっては、ね、やっと初めて他にソロキャンのバイカーさんがね、早速ね、ちょっとお座敷スタイルに憧れてたんで、お座敷スタイルのちょっとシートがめちゃくちゃちっちゃいんですがね、後々気づいたら、ここすごい傾斜ですね。思ったよりこの屋根裏で発掘したテントが良さげなんでね、大事に使いたいですけど、焚き火もねソロじゃ初めてなんでね、キャンプファイヤーは何回かあるんですけど、キャンプファイヤーはもう3年前にねバーベキューしたんですけど、その時にキャンプファイヤーもやりましたんでね、万徳さん焚き火台をね今回買ったんで、組み立ててみようかなと思います。四つ足のありがたがついてますね。まあ分かりやすいですね。この穴に入れちゃうと挿入。一人でガキみたいな下ネタを言ってるとちょっと寂しいものがあります。はい、完成ですね。ワンドックの焚き火台スタンドハンディですか。だいたいセッティングが終わりました。あとやることは薪割りとちょっと洗い物をね片付けないとですね。
初めてのニート初めての巻き割り。逆これでやっぱあれが必要なんですね。なんだ土台が土台買わないとダメだな。買うか拾うか。思ったより重労働なんでもういいでしょ感じで疲れました。これだけでまあまだね初めてのソロキャンで体力も全然ないんでね、ほどほどが一番かなと思います。このワールドカップね、カブラリー回しの僕行ったのかな、記憶がもう残ってないですけどね、ずっとボイスカート時代使ってたワールドカップだと思います。これもちょっと10年以上ぶりに日の光を浴びることがありました。コーヒーでロトールブラックコーヒー、あ、これ甘いやつだブラック飲みたいのに間違えた。お湯が多かった。マシュマロがね、スーパーとコンビニで売ってなかったんで、このチョコレートマシュマロとアルフォートでスモアの気分だけでも味わおうかなと思います。コーヒータイムでございます。あ、甘いな。であそこでブランコ始めるかね。あ、美味しい。なるほど、美味しいですわ。これ中がマシュマロになってるんで、ちょっと焚き火した時に炙ってみたいと思います。残しときます。いや、こんな甘いお菓子の食ってるの珍しいですね、本当自分でも。結構ね、体感寒いですね。
まあ15度ぐらいなんですけど、これも今日買ってきましたね、100均で。最初ね、お座敷スタイルでやろうと思ったんですけど、このテント自体も結構傾斜になってるっぽいんで、起き上がるのが、立つのが大変。この体重だとね。なので、まあ、ハイスタイル、ミディアムスタイルといったところじゃないですかね。この椅子もそんなに高くないんで、でもハイスタイルなんのかな。ちょっと冷えてきましたね。寒い。ちょっと毛布を忘れちゃったからね、怪人ブランケットごっこもできなくなっちゃいましたね。一人寂しい。いや、焚き火しますかね。ちょっと洗い物だけして焚き火にしたいと思います。トイレの位置を確認しておきましょうかね。暗くなる前に。炊事場です。トイレでね、探すのを忘れて帰ってきちゃったんで、トイレ探しの旅ですね。ちょっとね、なんかピントが合いづらい気がするな。あれがトイレかな。炊事場は奥に行った方が近くて、トイレは手前からね、メインの道を進む方が近いですね。横取り、縦にね、くすぐしちゃってた。ここなんかもちゃんと作ってあるような平地ですね。トイレね、まだ見てなかったんで、ついでに誰もいなかったらちょっと撮影しないでいいか。無事にトイレも済んだんで戻ります。小便器が4つと和式1個、洋式1個、個室もあってね、デブにとっては洋式がなかったらもうそこは行かなくなっちゃうと思うんでありがたいですね。昔はもう洋式なかったですよね。昔は僕がファミリーで家族でキャンプしてる頃はほとんどがボットン便所だったと思うんですよね。何かの残骸がね、あるんですよ。なんでしょうね。テーブルと椅子かな。松ぼっくり拾いました。着火剤買ってきたけどね。今からね、ちょっと焚き火やっていこうかなと思います。キャンプ始めた時にね、なんか焚き火の
火起こしアイテム買いました。炭焼き名人。炭のなんていうんですか、くず燃やした後の処分方法についてちょっと受付で聞くの忘れちゃいましたね。薪セット完了ですね。かわいい松ぼっくりだ。これも買いました。外のねガストーチ。第7話ですか。7話で先生の妹が使ってましたね。本当に松ぼっくりって本当簡単に火つくんですね。初めてやったんで。こんなもんでいいでしょ。あ、ダメだわ。さすがに重いからね、安定感ゼロでした。いいっすね。もうかなり中燃焼してますね。もう焚き火台移していいかな。果たしてこれ使う必要があったのかな、今。これ多すぎたな。やべえ、楽しいな、焚き火。この時点で楽しい。アングルがいまいちですね。
ああ、モバイルだって2台体制でやるか。あれ寒い。取れなきよ。燃えろよ燃えろよ燃えろ。これやべえな、楽しいな。あ、モバイルバッテリー出さんけ。これとあとね、七輪買ったんで、なんだっけな、名前忘れちゃいましたね。バンドックの鳥用七輪ですね。なんちゃってスモア作りたいと思います。なんかスモア大塚明夫さんがポイントを喋ってた気がするな。忘れちゃいました。ちゃんと予習してくるべきでしたね。あー、てか思ったよりも燃焼早いですね。いただきます。あ、うまい。これやばいっすね。これは後でウイスキーと一緒にね、ぜひいただきましょう。本日の食材ですね。
とりあえずいただきますか。初めてのソロキャンプ乾杯。ケーピー。スキレットでこれ焼きましたよ。座布団です。牛肩ロース。オーストラリアです。ダイソー200円スキレット。食うかい。はい、こんばんは。動画はかなり間が空いたんですけども、YouTube ライブの方で、ね、配信してました。配信用の iPhone の方がね、充電が結構きつなんで、あと動画をちょっと撮って、今日は寝ようと思います。動画で生放送中の途中からですが、ロゴスの椅子がぶっ壊れました。完全にここの部分がね、折れてます。106キロでは耐えられないんですね。もうライト消すとね、折り火なんで、こんな感じです。折り火でちょっと焼きマシュマロやって、今終了ですね。持つことを放棄した。あ、いい感じ。あ、やば。極限まで炙るとやばいっす。めちゃくちゃうまいです。そう生放送の方ね、かなりコメントいただいて、本当ありがとうございました。まあ動画じゃねえや、生放送も上がると思うんでね。あ、充電がないので、ここで終わります。また明日。you